こんにちは、吉本プラモデル部のゆうたです。今日はドン、こちらはですね、僕が前に作ったバットマンのプラモです。メビウスという海外キットなんですけども、一応塗装してあります。全部キュン。このバットマンのジオラマを、プチジオラマ作ったんですね。で、ここにこうバットマンが入れるようなジオラマを作ったんですけど、だけどこれちょっとね、増築しようかなと。このジオラマを、まあ、本当簡易的なジオラマなんですけど、こんな風になってて、あ、でもここはね、ちゃんとこういう風にコンクリートっぽく全部プラ板でやってあります。ジオラマをちょっとボンと増築しようと思って、これを買ってきました。ダン。これぐらい大きくなればもうちょっとね、いろんなものが置けるんじゃないかなと思って、バットマンも25分の1とかだったので、25分の1のものを置けるのかなと思って買ってきました。こちらでちょっと増築をしていきたいと思います。レッツバットマン。はい、改めて見るとジオラマはこんな感じでした。こちらが気に入っているバットマンです。少しこの胸のあたりとか見ると色分けとか分かってもらえるんでしょうか。ダークナイトバージョンでちょっとね、シルバーがかってるところもありますし、ベルトも結構いい感じのゴールドが出せたと思います。一旦このプラ板を切り出してみました。ここにパッとはまるような高級豆腐みたいになってますね。ちょっとで、これなんかいいなと思ったのが、持ち運ぶ時もここをこうやって開ければ中にパーツ入るし、ここも外しやすいし、ちょっといいなと思いました。はい、一旦倉庫ガレージみたいなのを作りたくて、ちょっと箱組みしてみました、プラ板で。で、ただちょっとこっち側がいらないかなっていうふうに思ってます。こっち側をガーッと削っちゃって、スペース的に広く取っていた方がいろんなものを置けるんじゃないかって。今僕が持ってるのはこっち側にこうバッと削って、はしごとかで下にゴミ箱をちょっと置きたいなと思って、路地裏にあるようなふうに考えてます。こっち側だからバーッと削っちゃって、でこのバットマンの後ろの部分にはシャッターをこうバーッと置けばいいかなって思ってます。傷がついてたり落書きがしてあるようなシャッター、なんかあのジョーカーが落書きしたようなシャッターとかを置きたいなって考えてます。どうでしょうか。ちょっと短くしました。ここの部分切ったんで、バットマン置いた時にちょっといい感じになってきたかなと思います。はい、地面をどうしようかなって思って、でちょっと前回の見たんですよ、どういう風に。で、結構好きな傷とか割れ目とかこうえぐれ方とかがあって、こういうマス目調なものにこうもう一回チャレンジしたいなって風には思ったんですけど、で、あのバットマン乗せるとマスがすごいちっちゃいんですね。で、多分てかこんなマスがちっちゃいことはありえないんで、地面をこの実際の等身に合わせて、バットマン30センチぐらいなんですよ、足が。おそらく。大体。で、一応マス目もそれに合わせて今、こうちょっと下書きをしました。こういうふうにボーンと収まって、で、まあどういうふうなジオラマの配置になるかとかまだわかんないんですけど、一応こういうふうにバットマンボーンと置いても自然なマス目になるように、下書きしてみました。で、ちょっとこの下書きいい感じだな。これなんか自分の手の指とかに触れて汚れちゃったけど、意外にいいなんか汚れ方っていうか、綺麗なとこと汚いところが目についてて、意外といい下書きになった。
うん、ああなんかいいなっていうふう、こういうふうなマス目つけて行こうかなって思いました。今プラ板にマスを入れて、適度にちょっと傷を入れてみたんですけど、なんかちょっとまだ規則性があるような気がするんで、ちょっと全体的にランダムに傷出してきます。傷がいい感じになってきたんじゃないでしょうか。どこかありますかね、なんか規則正しくなっちゃってるよとか、なんかね、やりすぎて分かんなくなってきて。建物の正面をくり抜きました。ちょっとね、建造物感が出てきたと思います。はい、ここまで来ました。中をね、こういう風に吹き抜けっていうか入り口にしてあって、こういう風に頑丈に箱組みしてあります。で、横はこの排水管をつけて、ジャンクパーツを使って装着しました。で、屋根がなんかいろいろこういうジャンクパーツをこう使って作っていこうかなと思ったんですけど、まず屋根はね、こういう風な感じでプラ板で、もうプラ板でってほとんどもうプラ板ですけどね、こんな感じにちょこんとちょっとずつ形になってきました。サイズ感じゃん、こんな感じです。今あとですね、こういう感じでデザインナイフとかで傷つけてあります。ということで、ボリューム1はここまでです。またボリューム2見てください。それではご視聴ありがとうございました。じゃん、チャンネル登録よろしくお願いします。